I wanna make you a promise I've been thinking for a while. One day I wanna watch you walk down the center of the aisle.リンゴいっぱい、こっちゃんの好物。お値段それぞれ1200円。あ、美味しそう。これ美味しいんだよ、バイオレットさん。両方から行けるってことか。すごい立派。谷浜インターチェンジ、灘地谷浜 SA 上りの出口を出ます。フラッグスタッフ街に出るのにも100マイル160キロでしょ。やっぱ柏崎原発だよ、さっきの。柏崎原発見逃した。なんか月面みたいだろ。僕はそれをね、昨日ちらっと見たくてちっちゃいここに書いてあったの。これはこんなバサバサ言っと今日のおつまみはカレイのお刺身、マダイのお刺身、イカのお刺身、タイの天ぷら、そしておでんです。
魚にかけちゃっていいの？うん、いいよ。あ、見えないね。いただきやす。あ、すごい美味しそう。うまい。うん、美味しい。めっちゃ美味しい。すごいパサパサだね。甘い。ね。だってこの間さ、17メートルぐらいまで耐える。風速10メートル以上暴風。風速5メートルでも強風がある。風速18キロ。お味見。まずはお味見。こちらです。あー、ちゃんとした日本酒って感じ。おー、映画を見ましょう。